いつもご視聴いただきありがとうございます。今日はワイキキにありますヒルトングランドバケーションズザ・グランドアイランダーの3階にありますプール、それからワイキキのビーチで砂浴をしていきたいと思います。まずはこんな朝日で目が覚めます。今日も本当にすべてが気持ちいいハワイです。ハワイに来て、バルコニーパンケーキ、バルコニーピザ、バルコニーハーゲンダッツができれば私はもうそれだけで幸せなのですが、あともう一個あげるとしたら今日やる砂浴がありまして、なのでその最後の一個をやっていきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございます。今日はこれからビーチに行って砂に埋まっていきたいと思います。砂療法っていうのがあって、自然療法なんですけれども、砂に、本当は8時間くらい埋まっているとすごいこう砂のデトックス効果でこう外に、どんどんいろんなものが出されるっていう療法があります。で、入ってるの大変なので、前回とかも4時間くらい入ってまして、4時間でも結構効果があって、デトックスするときに何が起こるかっていうと、結構体が赤くなって痒くなって、その皮膚からこう毒素が出るときにそこでこう反応が起こると、それが痒みとか赤みになるんですね。で、結構それ前回ねめっちゃ痒くて、本当に痒くて最初日焼けかなと思ったんですけど、どうもなんか日焼けじゃないっていうことに気づいて、なんかそうデトックスがすごかったのを覚えてます。なので今回も8時間とはいきませんが、砂に埋まってピザとかアイスばっか食べてるのでデトックスしていきたいと思います。では行ってきます。と言っても一人では砂に埋まれないので弟に手伝ってもらいました。おいっ子用の小さなスコップで穴を掘ってもらって、そして埋めてもらいました。そしてこんな感じです。もうね超怪しい。このパラソルのレンタル時間が5時までだったので、今回は5時までの、3時間くらい砂に埋まってました。日焼けしないようにこんな感じで顔にもかけたので、ほんとねめっちゃ怪しい。通りがかる人も、なんで寝てんのとか、何やってんだろうみたいな感じで言いながら通過してました。一応心の中で日本の伝統療法で砂療法だよって言いながら寝てました。でこれね、最初寝てると、体勢がちょっと変だなとか、なんかそういうのが気になったり、あとは横通る人とか周りの音もあるので、すごいこう落ち着かないんですけども、でもね本当にいつの間にか爆睡してます。今回に気づいたら爆睡してまして、パラソル終了時間くらいに目が覚めました。そして今回は前回ほどの痒みや赤みはなかったんですけれども、多分少しはピザとアイスがデトックスされたんじゃないかなと思っています。きっと向こうの人から見たらすごいクレイジーだなって思ったと思うんですけど、でもね全然気にしない。だって気にしてたらやりたいこともできないし、やりたいことできないまんま死んでいく方が嫌。とりあえずやりたいことはクレイジーに思われてもいいからやって、死ぬ時には潔く死にたいと思います。だって絶対さ、やってやりたいことじゃなくてやらなければならないことに追われているから、死ぬ時になってやりたいことやってないってこう後悔するわけじゃないですか。なのでやりたいことは今のうちにいろいろやっておきたいと思います。砂に埋まった後しばらく海にいたんですけども、結構日差しが強くてまだ暑かったので、やや日陰になるこちらのプールへ移動してきました。でもね、この日陰にいたら
今度はちょっと寒くなってきて、こちらのグランドアイランダーの3階にプールとジャグジーがあるので、こちらへ移動してまいりました。そうそう、このね、こちらのジャグジーがめっちゃあったかくて超気持ちいいで、あのこちらに入ってようと思います。そしたらなんと今回もまたこんな感じで大きなレインボーがプールから見えました。もうね、ほんと連日虹ですごい、外にいても中にいてももうとにかくね、連日虹をいっぱい 見ることができたハワイ時間でした。いかがでしたか。今日はヒルトングランドバケーションズザ・グランドアイランダーの3階にありますプール、それからジャグジーと砂両方をご紹介いたしました。ぜひグルメなあなたは砂に埋まってみてください。いつもご視聴いただきありがとうございます。こちらのチャンネルではホテルのお部屋、ご飯、お土産を紹介しています。ホテルが好きな方はチャンネル登録よろしくお願いします。